だきます。皆さんも一緒に手拍子をして盛り上がっていきましょう。獅子舞に頭を噛まれると厄払いになると言われているので、獅子舞が通ったら皆さんも頭を出して噛まれてみてください。お願いします。では今から始めます。